どうも皆さん、太ってるからといってバイクに乗っていけない理由にはならない。どうもヘビーウェイトライダーです。今回はですね、今日、1日限定なんですけど、ちょっとねカスタムをしたので、それの紹介と、インプレをね軽くだけですけど、ちょっとやろうかなーっていうふうに思います。というわけで早速行ってみましょう。はい、というわけでね、早速カスタム紹介しようと思うんですけど、今回ね、1日限定ですけど、やったカスタムがこちらです。はい、めちゃくちゃ目立ってるの分かると思いますけど、そうです、マフラーです。マフラーをちょっと今日1日だけですけど、ちょっと車外の方に、変えてみました。で、マフラーの紹介なんですけど、変えたのはですね、まず、このジョイントです。今スプリングついてませんけど、このジョイントと、この、サイレンサー、そしてこの変換アダプター、3つ、使って、交換します。で、何のバイク用かっていうと、このサイレンサーはね、Z1 に使ってたサイレンサーをそのまま流用してます。はい。んで、この中間タイプなんですけど、もう何のやつか忘れました。パーツ新たには買ってないです。だから0円で、今回のマフラーを作ってます。はい。なかなかの勝ち上げ具合よね。真横から見ても結構な勝ち上げ具合よ。紹介はね、そんなところで、ちょっと早速乗っていこうかなと思います。で、音もね、このH5 で、ちょっと綺麗に撮れるかどうかわかんないですけど、一応、セットします。よし、じゃあ、エンジンかける前にこっち電源つけましょうかね。よし、録音開始。じゃあ、エンジンかけます。いや、音えぐいね。ほんま。現状アイドリングだけやったら大型並み。いや、すごい音。ほんと大型の4発の音って感じですね。ほんまアイドリングだけであれば。250でして宴会を音しますね。よし、じゃあね、早速走っていこうと思います。すっげえ気持ちいい音してんね、これ。たまらんな。なんか体感として大型乗ったみたいな。いやー、加速だといいね。めっちゃ気持ちいい。いやー、最高。音最高やね。でもね大型バイクのね、サイレンサーそのまま流用してるんで、めちゃめちゃ抜けすぎですね。一応、インナーサイレンサーを、たまたま家に余ってたやつがあったんで、それ入れてるんですけど、それでもね、ちょっとパワーというか、ちょっと排圧が抜けすぎっすね。ここ、内径がね、250の車体に対してちょっと大きすぎるんで、大型用のやつ使ってるんで。なのでね、やっぱり、抑えても、ちょっとやっぱ抜け気味やな、とは思う。2気筒やったらね、そんなにね、差を感じることなかったんですけど、250のこの4発はね、マジでわかります。こんなわかるんやって今思ってますね。多分今パワー測ったら確実に落ちてますね。そんぐらいパワーないのがもうわかる。すごくわかる。でもね、パワーないけどね、この音いいわ。加速音最高。やっぱ250の4気筒のサウンドって気持ちいいっすね。
まあ、回せるからかもしれないですけど、めっちゃ走ってて気持ちいい。あと、ちなみに当然ながら、JMCA とかじゃないんで、自分の使ってるマフラーね。なので、警察に引っかかったら終わりっちゃ終わりです。はい。最高。気持ちいいしか言葉が出てこない。もう耳が幸せ。純正もね、めちゃくちゃいい音してるんですよ。正直自分純正でも意外と不満ないなって自分で思ってるんですけど、やっぱ変えたら変えたら気持ちいいね。めちゃめちゃ気持ちいいね。いやー、今日だけの限定か、なんかもったいなく感じる。でもね、やっぱ純正で1年はちょっと乗っときたいんでね、また純正に戻しますけど、気持ちいい、もったいない。抜けてるけどね、めっちゃいい音。サイレンサーをね、変えればね、いいんですよ。今、60、大型はね、60.8 やったかな、60.5 やったかな、ちょっと忘れちゃいましたけど、そのサイレンサーを使ってるんですよ。で、250のサイレンサーがだいたい 50.8 やったかな、なんかそんぐらいなんで、だいぶ一回りぐらい、大きいんで、そこを合わせてやったら、もうちょっと多分、パワー感っていうのは、まあ、蘇るんじゃないかな、とは思います。やっぱどうやってもね、今はちょっと抜けすぎですね。なんぼ、みんなサイレンサーで押されてるとはいえ、外側のね、バッフルを、もうないので、自分ちょっとどっか行っちゃったみたいで、なかったのでつけてないんですけど、多分、バッフルをちょっと長いものにして、ウールを少し巻けば、多分、だいぶ良くなるんじゃないかな。配圧もかかって。それでもちょっともしかしたら、どうかなとはなるかもしれないですけど、でも、しないよりかはマシだと思います。今、この自分のこのサイレンサー、この長さ気に入ってるんで、意外とこのサイレンサーだけでもまあ金額するんでね、それをわざわざ新しいのに変えるっていうのはなんかちょっと自分はあんま好きくないので、意外とこのスタイルは気に入ってるんでね、かち上げを。で、まあ、このマフラーなんですけど、正直自分もう一個ちょっとやりたいことがあって、まあ、それが何かっていうと、これをサイレンサーとの間に可変バルブつけたいなって思ってるんですよ、自分はね。なので、それを入れて、まあ、ちょっと手元で何かこの辺でね、まあ、カチカチと操作できれば、まあ、面白いんじゃないかなって。電子式にするのちょっとめんどくさいというか、いろいろね、難しいところがあると思うんですけど、まあまあ、ボタンであったり、まあ、何かであれば、まあ、手動でね、カチカチと、まあ、遊べるかなと思って、ちょっと可変バルブつけたいなって、思っていたりします。まあ、これもね、まあ、1年、来年の1月以降ですね、来年以降の、まあまあ、考えなんで、今年中はノーマルで乗るんでね、はい。なんで今年はまあ何もしませんけどね、はい。で、今こうパーッとね、街中というか、まあ、広い道をね、まあ、走ってる、感想としては、音は気持ちいい。でもやっぱね、パワーはね、ないっすね。分けた時の、まあ、ちょっと今6速なんであれですけど、やっぱこう加速の出だしとかでも回転は上がるんだけど、やっぱ加速が純正よりか、まあ、しないなっていう感じです。で、こう配圧というか、そのトルク感につながるものなんですけど、まあ、ちょっと、まあ、だいぶ抜けてんなっていうのが分かります。はい。明確なぐらいそれを感じます。発進の時が、純正やと、まあまあ、回転をね、まあそこそこ、まあちょっとうまい感じに合わせてやれば、前に進んでいくんですけど、やっぱね、この辺抜けすぎてるんで、
やっぱね、発信はしんどいですね。そこはもう自分の腕でなんとかするか、腕でなんとか しないとダメですね。ちょっと回転高めで、ミートしてやるっていうのが必要かな。これも、バッフルつけて、ちゃんと開圧かけてやれば、そんなことないんだろうなと思うんですけど、何もしてない状態だと、ちょっと厳しいかな、発信がしんどいかなっていう。できないことはないけど、普通の人が、例えば写真室がパッと乗って、誰でも乗りやすいのかって言われたらそうじゃないです。こんな感じで4000ぐらいまでバーッと開けてやって、さーっとうまいこと繋いでやらないと、ちょっと発信しんどいかなっていうね、感じです。はい。じゃあちょっとね、一旦休憩して、次は峠をね、走って、また感想変わると思うんで、それを喋っていこうかなって思います。